ず本日ご乗船いただいております船は3代目となったサルビア丸で、このサルビア丸は今年2020年6月に就航したばかりの新造船です。同じく2020年6月に退役いたしました2代目サルビア丸は1992年の就航から長年にわたり運動し、多くのお客様に親しまれ、当社を象徴する船舶の一つでもありました。新造船においても同様に、多くの方に愛される船にしたいという思いから、サルビア丸の名称を継承しました。船体のカラーリングは、東京オリンピックのエンブレムを制作した所正夫様に手掛けていただきました。人と人、町と町、本土と島、そして過去と未来をつなげることをテーマに、科学の原理を用いてデザインされ、洗練された新しい雰囲気とともに、サルビア丸らしい爽やかさを感じるカラーリングとなっております。船内の最上階デッキは床が柔らかいゴムチップ製となっております。本日はご利用いただけませんが、デッキに横になり星空を眺めることも可能です。また、ここ六甲山には船内レストランや屋台も営業しております。ぜひ一度お立ち寄りください。また、寒いですので船内でお過ごしいただきたいお客様には限られたスペースではございますが、3後半後ろにフリースペースをご用意しております。ご希望の方は船内の会議までお問い合わせください。どこに見えるの？どれ？あれ、うちのその辺。どれさしてあれ？あの真ん中。電気がピカピカしてるの。これがアスカなんだ。アスカ。それ上にアスカのこういう煙突がある。そのさっき煙吹いて。ダメだ。無理だ。全然わからない。すごいいい夜景は。雨を選んだのが悪い。だからもう、近づいて。